はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。4時半を回りました。まったりとしてますね。ちょっとこの時間になると日が入ってこないんですけども、まあまあそれでもまったり感もありますね。さて、ワウコリアというサイトがございまして、ここですね、いろんなところからニュースを集めてるんですけど、これは、4ハップニュースですか。これは連合ニュースからかかな。連合ニュース、4ハップニュースっていうんですね、からの記事で、5位のございます。検察捜査剥奪、検察捜査権剥奪法交付、ムンジェイン政権最後の閣議へというですね。ちょっと読んでいきましょう。韓国のムンジェイン大統領は3日午後に閣議を開き、今日ですね、検察から捜査権のほとんどを剥奪する法律、改正検察庁法か改正刑事訴訟法を公布した。文政権と与党、共に民主党が進めてきた検察改革の総仕上げとなる。今後検察が直接捜査できるのは6大犯罪のうち腐敗と経済事件に限られる。選挙犯罪や公職者犯罪などの捜査は警察が担当すると。もうちょっといきましょうか。次期与党国民の力と検察が強く反対する中、国会議席の過半数を占める共に民主党は先月30日の検察庁法改正案に続き、この日午前に刑事訴訟改正案を強行採決して成立させた。9日に退任するムン大統領は任期最後の閣議で強い捜査権限を持つ検察の力を強くはぐ、力をそぐ法律を公布した。ムン大統領は閣議の冒頭、国会で成立し政府に対して交付要請があった検察改革関連法を政権の任期内に責任を持って審議し、閣議決定しなければならないと述べた。もうちょっとから行きましょうか。改正法は現在検察が捜査を担う6大犯罪の中から、公職者犯罪、選挙犯罪、防衛事業犯罪、大規模事故を外すことが柱で、施行は4ヶ月後。同法をめぐっては、現政権や与党の政治家らへの検察の捜査を防ぐためのものとの批判も根強い。そりゃそうでしょ。それ以外に考えられへんやん。また、文政権の検察改革に反発し、検事総長を辞任して政界入りしたユン・ソンニョル次期大統領も、側近の元検事を新政権の法務部長官に指名しており、検察の捜査権縮小を阻止するとの見方が出ているということで、この記事を上がっています。いやー、やっぱりできてしまったんですね、それ、あれ。いや、かなりむちゃくちゃですよ。要は検察はね、起訴だけしてればいいんやと。起訴と公判維持ですね、まあ簡単に言えば。で、重大事件での犯罪はですね、その捜査したらあかんっていうのは、どういう趣旨なのかようわからん法律ですね。まあ、あの、影の趣旨ははっきりしてまして、ムンジェインさんとその一党を全部守ると。検察に捜査をさせないということが、目的ですね。あと、イ・ジェミョンさんもそうですね、大統領候補であった。もうそれをさせない、検察にはさせないと。なぜユン・ソンニョルさんですね、検察の親玉やった人ですから、それがですね、大統領でになってですね、自分の元部下たちを指揮してですね、ムン・ジェイン政権のですね、犯罪捜査をされたらたまらんということですね。まあしかし、なんというか、まずこれで完全にムン・ジェインさんが守られるとは思えないですね。その次にですね、ようこんなん作るわというのがですね、私の素直な感想でございまして、いやこれしかしね、日本で同じようなことをね、もしね、例えばあの、例えば、そうですね、岸田内閣の次にですね、まあまあ仮に野党の内閣になったとしますよね。その時に岸田内閣は最後の選挙に負けそうやっていうんで、こんな法律をね、作ろうもんならもう大紛糾ですよね。作ろうとしようもんならまず自民党内でまとまらんでしょうね。ていうか、こんなアホな法律をなんで作らなあかんねえと。
言って、まず党内まとまらんし、なんと言いましょうかね、党内で党閣運動が起こるでしょうね。でもう国民はソース感でしょうね。もう全マスコミが敵に回るんちゃいますかね。どう考えてもこれおかしいやんというもうどう考えてもおかしい法律なんですよ。それがね、あっさり、割合あっさりとできてしまうんですよ。いや、あの国会でね、6割以上、300議席中160何議席で、他もで170議席あるんですね、あの現与党側は。もうすぐ野党になるんですけど、それがあるからといってね、こんな法律をほんまに作るんかみたいな、作って通して、それをですね、現職の大統領がすぐさまですね、交付するというね、普通ね、半年ぐらいかけるわけですよ、審議から交付までは。いやー、それを最短でやってしまおうという、パロリパロリって言ってもね、やりすぎやんって。でこれに対してね、私は日本語サイトしか見てませんけどね、メディアがね、こぞって大反対してるというふうには思えないんですよ。こんなんね、あの法治国家のね、あの骨格をなす部分をですね、一つ骨抜きにしたろっていう法律なんですよ。なんでこれマスコミもっと反対せえへんのと、メディアがもっとニャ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 、こんなおかしいやんって、こんな法治国家ちゃうやん、これは法治国家の骨格を崩すでみたいな反対論が起きないのかって、これ不思議でしゃあないんですけど、こんなんもう日本でも大変やし、アメリカでも、あのドイツでもイギリスでも、女はまあそもそもこういう発想は出てきませんよね。自分らが逮捕されるかもわからんから、検察 のあれ権限を縮小しようとかって、そんなことを 良識としてね、まずね、法案が出てこないと思うんですね。仮にそんな出すようなやつらがおったら、もうこぞって反対してですね、あっという間に消え去るような法案だと僕は思うんですけども、それがきちんと通ってしまってオフィシャルになるというのはね、まさにこれはオリジナルの国、オリンクの国だからこそですよね。でその通ってしまうということがですね、世界から見てとってもストレンジであるということにですね、あのお隣さん の国民やメディアはですね、気づいていないのか、さして問題にしていないわけですね。政権与党やからしゃあないやみたいな、そんな感じになってもちろん国会内ではね、体を張って阻止やとかいうことにはなっていたんですけども、それはそうでしょう。それはそれを体を張ってでも阻止しなければいけない法案だったと思うんですけど、まあ野党はそれで、野党というか、まあそうね、保守系は頑張ったんですけど、それにしてもですね、メディアがですね、メディアが静かすぎるんですけど、メディアが静かすぎるということはね、国民の関心もそんなに高くないということなんですよ。お隣さんメディアってね、なんて言いますかね、ちょっとこう、なんていうか、世論にこびるようなところなんですよ。もちろん日本もそうですけど、世論にこびて、世論を煽って、世論の感情を煽るようなところがあって、冷静にみたいなメディアは少ないんですね。いや、まあ、それにしてもね、これあかんもんはあかんって言わなあかんやんって。で、アカデミックな人々もね、なんか発言するような、私は日本語しか読まないんで分かりませんけども、これについては絶対おかしいって言って、指揮者としてね、おかしいと言ってるような声を私は聞きませんで読みませんでしたけど、あるんでしょうかね。このなんていうか、こう感覚の違い、価値観の違いというものはですね、むちゃくちゃ重要やと思うんですけどね。まあもちろんね、日本人からするとね、まあ隣の国のね、でなんかストレンジなことをやってんでみたいな、別にどうでもいいっちゃどうでもいいんですけど、でも彼らとやっぱり最低限のお付き合いをしなあかんわけであって、そういや最低限のお付き合いする上で、やっぱしあの人たちっていうのは法律に関する感覚が違うんやなと。だからまあ平気でですね、合意を破ったり条約を破ったりするわけで、
やっぱりこうそういった、ね、根本的な違いというものをですね、こっちはもっとよく理解 しなければいけないなというのをですね、こう痛感させるこう出来事ですね、これでとうとうこの法律できてしまいました。いやおったまげます、貼りませんので探してください。はい、どうもありがとうございました。